今昼食を食べてパナシアに行っています。昨日教室にネパール語で話してしまいました。それで今6分のビデオを作っています。それはフットボールのグラウンドです。大きいグラウンドです。今日の天気は晴れです。それで今とっても暑いです。このところの名前はモンゴルバザーです。モンゴルバザーはこのところの名前はモンゴルバザーです。モンゴルバザーはお寺でとっても有名なところです。お寺の名前はクリシュナマンディルです。ちょっと後でクリシュナマンディルは見せます。皆さん、これはクリシュナお寺店、このお寺の次の名前はパタンダルバリスクエアです。この人は私の村の友達です。友達はカスマンドに働きながら高校学校にマネジメントを勉強いたします。友達はとっても親切でハンサムな人です。これはバグマティ川です。バグマティ川はとっても汚いです。私の友達自分の部屋へ行きました。それで今一人でパナシアに行っています。今パナシアに着きました。パナシアの中絶対日本語で話してなければなりません。もしパナシアの中ネパールで話したら絶対罰金を払います。それで絶対日本語で話してなければなりません。私の先生です。お友達、私は私の友達。
私の名前は田原サージャンと申します。はいはい。私はパネシアの学生です。私たちは会話のプラクティスおー、はいはいはい。して早くパネシアへ。はい、わかりました。そうですね。はいはい。さよなら。さよなら、さよなら。今、自分の YouTube のチャンネルを開きたいです。それで、学校を今一人で、今一人で工場に座っています。3分のビデオ作った後で、会話を読みます。それで私のビデオを終わります。さよなら。